はい、お疲れ様でした。水の上を走ってるような感じがするよね。戦後の最初です。こう首長かったらでかくてさ。そうそうです。こうじゃんと。じゃあなんか真ん中のなんかさあるじゃないこの俺の目の前にさ。そう。めっちゃ近いよな。なんかさなんか緑とさ。あそこベンチでそうそうそう。ベンチ。先生が得意。ああ、こっちもよく見える。早いよね。